受験間に合うかな。もうすぐ夏だね。金マンだ。3年 C 組ドラゴン先はい、ここテストに出ます。やってらんねえ。新学期だよ。金マンだ。グレープフルーツ出た。3年 D 組関谷先生。1キュッパのビデオデッキが2割引き、ボーナス一括払いで 5% オフ。今ならポイント還元が 13% ついて、さていくら6割引きだったよ。夏休みだよ。金マンだ。ビーチ出た。3年 F 組 TJ 先生。次の問題は山違った。 3X です。違います。傷つくわ。パンダ。スイーティー出た。3年 G 組授業じゃ。この問題がわかる者はおるか、おらんのか。はい。聞かせない。どうすりゃいいのよ。スッキリさっぱりパンダ。3年 H 組夢野先生。場所を抜くには。今さら何よ。俺が悪かった。バカ。寂しかった。この泥棒猫。お母様。授業しろよ。パンダ。スモダレだ。3年 J 組絶対先漢字テストだこれ。どこだ。3年だったら読めんだろこんぐらい。読めません。トロピカルフルーツだ。そんな無茶な。生。春なのに。トロピカルフルーツ。3年 S 組フライデ先掃除当番です。そんなのありかよ。生。スッキリサイパンダ。夏休みだよ。校長先校長の話だ。明日から夏休み。外れた。遅刻や居眠りでロスタイムがあるので1学期を続行。